マイクテストか、まずは。こっちでやんだっけ。ライブ配信もな、どうなんでしょう。マイクテストです。聞こえてます？大丈夫そうですかね。配信ばっかになっちゃってますけどね。お疲れ様でした。今日は1月16日ですね。早いよね。まあとりあえず、なんで映るかな。映らないね、位置が。とりあえずビール飲みますんで、いただきます。雑用が終わらない、雑用が終わらないのと、なんというかね、ニュースがな、訃報が重なるな、訃報がちょっと重なりますね。ジェフ・ベックが死んで、高橋幸宏が死んじゃったっていう、このなかなかなんというかね、途方に暮れるようなニュースですよね。YMO とかな、やっぱり聞いた世代だからな。まあ YMO の追悼というか、プレイバック過去、まあ、作品を振り返るっていうのはいずれぼちぼち進めていきたいと内心思ってるんですけど、なんというかね、一言ではあれですね、言えないよね。で、今手元にですね、まあ今回すごくダラダラやってるんですけど、映るのかこれ。ハッピーエンドのレコードコレクター増刊ハッピーな日々っていうのを拾い読みしつつ、ちょっとね、考え、まあまとめてないんですけど、まあいつもにも増してダラダラ考えてみようと思うんですが、 YMO ニューヨーク公演だって、なんだこれは、誰だ、陽子さんって、細野晴臣、これはまあ後でゆっくり読むかな。なんだろうな、でも幸せな人生だったんじゃないかな、音楽とね、なんか自分の才能が花開いて駆け抜けた70歳でね、お亡くなりになったなんてな、駆け抜けたんじゃないかな。うん、YMO はもう一世風靡したからな。1979年だからもう相当昔だけどな。YMO 公演が1979年11月か。まあこれは後で読みましょうね。読みふけってる場合じゃないんだよね。でですね、タイトル書いたんですけど、タイトル、まあなんだこりゃっていう話なんですけど、ガラダ K7 ってマジンガー Z でいるじゃないですか。でこれがですね、マンだらけでびっくり価格だったんで、一応記録するためにも記録用ということで書いてみたんですけどね。まあ2000万円台っていうこの
最近の傾向だよな、これも。これは、これすごいよな。1、10、100、1000万、10万、100万、1000万だから、2600万ですよ。2600万だよっていうね。まあ、88回入札があってっていうことだから、まあ外国の方でしょこれ買った人っていうのは。金額書いておきますね。金額なんですけど、まあ発送するとかいろいろやったら3000万いくんじゃないのこれ。なんだこれ。なんかあったの。そういえばニュースもなんか不穏なニュースが多いですね。年明け早々いろんなニュースがあるよ。あと予約設定をしなくちゃいけないんだよね。予約設定で言うと、あれ今日じゃないのか、なんか江戸川乱歩のやつがありますよね。あれいつやるのかな。明日かい。明日ですかね。あれいつやるの。歌会始めなんてもあるんだね。最近テレビも見なくなっちゃいましたけどね。これでもないな。どれだ。なんかわかんねえな。やらないね。まだずっと先だったんですね、あの江戸川乱歩のやつは。で、気になるというか、最近大相撲をやってるんですけど、大相撲でなんか貴景勝がかなり激しい戦いしてて、なんか鼻血かなんか出しててびっくりしましたね、あれは。なんかあんなに激しかったですかね、相撲って。ないな、どこにある。まあ相撲もたまに見ると面白いですよね。ちょっと今日はなんか散漫だな。やってることが。で、ジャンボマシンダーの写真ぐらい貼っときましょうかね、これ。記録しておいた方がいいよね、本当に。このジャンボマシンダーは箱付きだから、どうやらなんつうの、新しいタブで画像を開くといい。これか。これ写真一応貼っときましょうかね、せっかくだから。3万ついでにね。どうやんだっけ、写真貼っときますね、とりあえず。既存を追加、どうやんだ、やり方忘れちゃってる。新規作成だよな。どれだ、ダウンロードしたやつ、これか。でかいな。小さくしよう。こんなもんですかね。なんだろうね、
このジャンボマシンダー人気ってさ、不思議な人気だけど、でジャンボマシンダーって海外ではあれですよね、将軍ウォーリアーズの一環で、まあなんていうんですかね、いろいろミックスされてんだよね。だからその世界観っていうか、なんとかバース、例えば最近流行りのなんとかバースみたいな、マジンガー Z ってわけでもないんですよね。まあ将軍ウォーリアーズの一環としての敵ロボットっていう感じなんですかね、イメージで言うと。まあそれはマクロスにも言えるけど、マクロスじゃないんですよね向こうで言うとロボテックワールドみたいな世界観になってますよね。そういうのうまいですよね。なんかまあ日本も逆輸入でむしろそっち路線の方がいい気もしないでもないけど、どうなんでしょうかどうなんでしょうかじゃねえんだけどな。まあ景気のいい話ですよね、これも。ジャンボマシンダー2600万円なんて景気いい話じゃないですかね。なんか目が覚めるとか、久しぶりに景気のいい話聞いたわっていうか、景気良くないですよね景気良くないからこういう景気のいい話をもっと聞きたいですね、正直。まあなんだろうな、やっぱ高齢化が進んじゃっててあれですよね、活気がやっぱ奪われてるっていうか、あんまりがっつく感じっていうのがなくなってきてるってことですかね。でなんだっけ、もう一つ話題したいことがあったんですけど、もう一つなんだっけな、もう一つは忘れてるんだけど、あ、ギャオね、ギャオが終了するっていうニュースが、これもなかなか衝撃なニュースですよね。ギャオね、まあ、あんまり見なかったけど、このツイッター界隈でどうやら話題になってるんですが、まあ、デビルマン実写版が無料で見れるということなので、デビルマン実写版のファンの方は今のうちにサービス終了まで見るといいと思うんですけども、まあ、デビルマン実写版は一見の価値あるんじゃないですか、やっぱりそれなりに、それなりにねあの見てびっくりしたわっていう、こう人生何事も経験なんで、デビルマン実写版見てびっくりしたわっていうことも大事なんじゃないですかね、人生においては。まあ、あとなんだっけ、あとそのまあ Facebook なんですけど、 Facebook を時々私もやってるんですがその Facebook でつながってる、なんかまあ会ったことのない方なんですけど、なんかお宝鑑定団にどうやら出るらしくて、2月に入るのかな、2月になんかその鈴原さんって方が出るらしいですよだからお宝鑑定団を予約しようと思うんですけどね。まあ鈴原さんもなかなかな面白い方ですよね。でな、どういうお宝なのかまでは知らないんですけど、ちょっと要注目なんじゃないですかね。なんか配信がちょっと遅延かなんかあるんですかね、これね。まあその なんていうんですか、あとこのジャンボマシンダーの件なんですけど、これって、まあ、マンダラケ全部マガジンってマンダラケさんで発行してるのがあるんですけど、それにですね、一応掲載されてるんで、資料用としてはね、資料用としては買っとくのも
いいんじゃないかななんて思うんですけどね。なんか遅延してるんでちょっと画面が乱れてきたな。まあそんなことです、そんなことでしたね。とりあえずなんか配信が遅延してるみたいなんでまあジャンボマシンダーの人気ってなんかあんまりこう日本ですか、日本で住んでて感じないんですけど、まあ根強いですよね。根強い人気っていうのと、あとまあ自分なんかもまあ持ってはいなかったけど、友達の家行くと、遊びに行くとジャンボマシンダーあったみたいな思い出はありますけどね。でその思い出話で言うと、その友達の家にグレンダイザーがあったわけですけど、そのただのグレンダイザーじゃないんですよね。グレンダイザーのあの UFO の方っていうんですか、あれもあったとあれはちょっと欲しかったなみたいな思い出がありましたけどね。あれはでも今持ってたらかなりなお宝なんじゃないですかねまあ正月早々何を話してんだって感じなんですけど、まあそんな感じでした今日は。でとりあえずなんていうんですかね、またそういうことに対する、そういうなんていうんですか、オタクアイテムズっていうんですかねまあ買わないまでも話題にしておくことは大事な気はするというか、まあ相場っていうんですかね、相場の形成過程を見て楽しむっていう、まあ外野的楽しみをしていこうかななんていう、まああんまりお金もかかんないしいいんじゃないかななんてちょっと思ったんですけどって感じでしたね。まあ、軽く報告させていただきました。そんな感じです。今日のところは失礼いたします。